何ですか。またですか。またですかって何ですか。この麺を使って音のオリジナル焼きそばを作ります。焼きそば。ええ、この麺を使います。麺がないから。時間はかかる。時間はかかりません。一切一切かからない。具がない。具がウインナー。具が何がいいですか。ウインナー。ピーマン入れてもいいですか。いいよ。ピーマンは、ピーマンは玉ねぎじゃない。玉ねぎ入れるか。よし。人参ある。人参ない。人参使っちゃった。それでいいでしょう。はい。じゃあ、どうしよう。音のオリジナルやってみたかったやつ、これを使います。はい。おお、これか。どうですか。ご飯美味しいよ。メインの味がこれでいこうと思う。はい。どう思う。いいと思う。マー君が嫌いだけども、マー君よりにまたちょっと味を変えて作りたいと思いますよ。はい。どうですか。あ、よし、じゃんけんじゃんけん。え、いや、音オリジナルなのに。いいな。じゃんけん、ポッカラケツ、よいよいのよい。じゃあ、玉ねぎはこんな使んないかな。この半分でいいかな。このアクリルのさ、点数、右手の2回目がめちゃくちゃやばかった。何がやばい。14点だな。それしかないの。握力14点だな。うん、それしかないの。うん、握力なんて測ったことないけどね、リネガンぐらいの時は。音の時代は、ね、右手が14点なので、左手が14.8。みんな3、2、3、先生ばっかりやって。で、みんな切って、うん、どう切ってもいいよ。好きなように。うん、気をつけてよ。はい。斜めに切る。うん、もういいじゃん。引くんじゃない、押すんだよ。うん、それで終わり。押したら引かない。うん、もっとこの辺で。うん、危ない。うん、押して終わり。そう、うん、わあ、普通にそれそのまま焼くと分塩焼きそばになるけど、そんなことはしない。これどうすん。使う。ここからはもう感覚で作るよ。はい。感覚で作る。足りるそれ。いや、こればっかり使わないやつだから、これの味になっちゃうから。塩もちゃんと使う。これ結構いい。あれでしょ、多分来るんだよ。来るから塩ベースで、この塩ベースにこれを絡む。塩ですよ焼きそば。おー、いいね。そうすると塩焼きそばになっちゃうから、塩のりですよ焼きそばですよ。塩のりですよ焼きそばですよ。音特性のね。どう。長い名前で言いにくい。ん、いよいよ
塩、なんて言ったっけ、塩のりです、塩のりですよ、焼きそばですよ、です、焼きそばですよって、そう、そこの店なんですよ、言いたいのよ、言いたいのよ、だってこれご飯ですよ、なんだろう、ご飯ですよね、焼きそばがいいけど、それだと変でしょ、ノーマルでしょ、どう、ええ、マヨネーズも入ってるから、マヨネーズも入れてる、うん、その後塩のりマヨですよになっちゃう、一気に行こう、一気に行こう、あ、おお、まだあるよ、はいはいはい、はいはいはい、玉ねぎ大きくない、うん、大丈夫大丈夫、甘くかけちゃうよ、甘くかけちゃうよ、いいよ、うぅこれ玉ねぎを最初に やるべきなのかな、おそらく、これ火取らないよ、これ、かなり炒めないと、こっちに麺を寄せて、具材だけ、そうじゃない、具材だけちょっとこっちに、おお、ちょちょちょ、取って取って取って、取って取って、大丈夫大丈夫、鶏肉、よし、行くよ行くよ、もっと、おお、豪快に行くね、うん、ちゃんと全体的にだよ、全体的に、うわぁ、まずそう、ちょっちょちょっとこれ、すごい、ジョッシュは食べないでもらっていいですか、まだ、これは、味見しないでもらっていいですか、うん、なるほどね、これはダメな味、いや塩振る、いや、これでいきましょう、勝負しましょう、はい、じゃあ味つく、マー君は食べない、うん、マー君は食べないと思う、リノはリノご飯です、これだからご飯ですよ、好きな人ならいけるね、いけると思う、やっぱそのものの味になってしまうんだね、おそらく、塩ベースの味しない、塩ベース全く関係ないグーリノにも思いぬもるね、かけます、はい、ここだよ、ここ、ここだよ、全体的にじゃないの、上の方、うん、おお、もともともと、もともと、もともともと、海苔なのに青海苔をさらに、うん、いいよ、くちくちくち、うん、いいんじゃない、見た目じゃん、辛ってるよこれ、えこれね、音はね、チーズかけたいな、上に、あ、そうだ、うん、完成です、完成、うん、何作ったの、何の匂いする、マー君、なんか最初に言っちゃうけど、マー君のあまり好きじゃないかもしれない、でも、おとぎ食券目作ったの、うん、じゃあ食べてうんって言ってるけど、おとぎ食券目作ったんだ、じゃあいいよ、食べてみて、じゃあ今回は食べてあげよう、今回はって、じゃあ、いいですか、お願いします、はい、食べてます、いいですか、はい、おとぎ食券目、マー君が美味しいって言うかなって思って、見たよ、え
お野菜たっぷり。これ何で食べれるの？ん？食べれる。焼きそばだよこれ。ただの焼きそば。ただじゃないの。お互い一生懸命考えて作った焼きそば。いえ。マカーって出なそうな感じがする。パセリ。パセリは。パセリかかってない。焼きそば。あれ、ドス箸は。ああ、忘れてた。一番大切なやつを忘れて。のが大好きだけど。うん。これと一生懸命作った。ヤギのも作ったよ。これでもね、あれですよ。UFO あたりの味だと思う。うん。UFO 一平ちゃんクラスではなく UFO あたりで出してそうな味かな。お願いします。いただきます。あ、音見て。ここに玉ねぎの殻。殻？皮？おお。食べれんの？食べれる食べれる。なぜウインナーから行くの？まあいいんじゃない。うまっ。ウインナーはうまいよ。じゃ、麺。麺定番のね。定番じゃない。うん、最高。あれ美味しい。ああ、やっぱり美味しいよ。美味しい。うん、嘘でしょ。えのこれ中ちょっと待って、もうちょっと食べてごらんって癖になっていくから。もう一回食べてみよう、マヨも入ってんだよそれ。焼きそばにマヨネーズ好きでしょ。何臭いの？うん、うん、のっとりしてる。のっとりしてるよね。それはご飯です。しょうがないですよ。なんですごい飲んでんの？ちょっと嘘でしょ。どれ差し出すな。差し出すな。おじくよ。ほんとさっき試食したじゃん。味見した時より美味しい。味見した時よりは美味しいぞ。ひなこれランキングいっちゃっていい？まだまだ。あれ意外だな。逆だと思ったの。あ、ありだよこれ。ちょっと。あ、ありあり。これペヤングと仮定したらね、どう？いい。あ、しょっぱい。これね、わかったわかった。何が足りないのわかったわ。何じゃ。粉チーズ。粉チーズだね。やっぱそういうと思って、うん、チーズが粉チーズっていうかと思ってた。あのミックスじゃなくて粉チーズを振りかけて焼けば美味しいと思う。ウインナー美味しい。これどうやって買った？くせぇ。ランキングまだ？どうぞ。なんで喜んでんの？食べたくない？あんまり。あ、音一生懸命作ったのに。半分？美味しくないこれ。半分大きい。半分。ペヤングで新しい味出ましたって言ってこれ食べたらなんて言う？じゃあ最高。最高、めっちゃうまいって。うん。って言うと思うけどね。マジで。あとまずいのはまずいって言うけど、これはまずくないと思う。うん。何くらい？これ？ウインナーも食べたや。どうだろう。甘い食べないのがありますか？十八十二。これ何ランキングなの？十二？昼ご飯ランキングじゃない。昼ご飯としてはふさわしくない。昼ご飯としてはふさわしいだろうね、これくらいが。じゃあ昼ご飯ランキング。あ、ちょっとしょっぱい感じする。ちょっと11位。ベスト10入らない。入らないね。そこだな。
何それ、うん、あなた美味しくないって言ったじゃないですか、うんうん、ちょっといいですか、ちょっとしょっぱいわ、うんうん、じゃあ1位教えるか、うんうん、1位あれなんか2個のお皿のやつあったじゃん、あれがでれーん、嘘だよ絶対、嘘だよ嘘だ、何ニコのお皿ニコのお皿って何、なんかほらニコのお皿にポテトのやつとエビとお肉のやつ乗ってたじゃん、ね、エビ焼き、エビのチーズ焼き、俺美味しくないって言ってたよ、ポテサラが美味しいって言ったけど、うん、ポテサラ、それポテサラ1、カレー、あのカレーパウダーやって焼きそば、これやればよかった、カレー焼きそばにすればよかったのかな、うん、いいんじゃない、やっぱ1袋で十分なんだね、ね、2袋やってたらどうなるだろう、マーク麺いこう、麺麺いきな、1位なんでしょ、だってこれ何が、この何が1位なの、麺、見た目、麺、麺なの、女流の名あげるわ、麺、どうぞどうぞ、先材だけを食べてほしい、なになに、先材だけを食べて、いい、麺取ったら本当に、ね、どっちなの、どっちなの、ま、本当に美味しいの、本当やだ、このくらいにしとこうか、醤油と食べる、ちょっとそんないただけない、え、順位には入んない、そんないただけない、まあ順位には入んないけど、これよりまずいのはじゃあ何ないよいやこれあのマックスのそば、これいけると思うよ、これ美味しいと思うけど、あ、これよりまずいのある、パクチーいやいや、音が作ったやつですか、ない、これよりまずいのはないの、ないほとんど順位に入ってる、だからさ、まずいの作ればいいんだよ、だからそしたらこれ順位上がるでしょ、まあ、うん、ピン、野菜美味しい、ピーマン、ピーマン玉ねぎ美味しい、よし、頑張って食べろ、頑張っててどういう意味、いや、違う、マーク結構いってるよ、マーク無理しないで、無理しないで、無理しないで、無理して食べてもらうと嬉しくないんだよ、マーク食べる、ビビンカー、なんか落ちたんじゃないの、こんな音する、怖い、超怖い、音いないからってやっぱりまずいねとか言わないでよ、うん、美味しいよ、美味しいね、マック美味しい、ギブアップ、ノーノーノー、マックも普通の箸でいいんじゃないの、うん、これ持ってみて、うん、違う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 、ちょっとすごくない、すごくマジで、お腹空いてたんだね、やっぱ、うん、そう、だってまずいって言ったんだよ、途中まずいって言ってリノがこうやって渡したらマクもこう来たもん、いやだから美味しくなってくるんですよ、やはりこれ、だってまずくないもん、音はこれマクもリノだけだよちょっとない音はないで言うとまあ14 ないで、だってランキング表は、だってこれ爪でないんだもん、
詰めてない。ただこうパッパッパって考えてやっただけにしてはすごく美味しいと思うけど。ランキング1位ま、ランキング1位からランキング12位までしかないんだよ。だから14位。それほどレベルが高いってことですよ。今まで作ったのが。やばくない？すごい。じゃあこれ夜も食べてって言ったらどうする？よかった。いやいやよかった。これ夜も食べて美味しいならって言ったらどうする？マー君。よかったってな。よかったってな。難しいなこの子。